はい、こんにちは、テイカールです。今回はですね、デアゴスティーニさんの、週刊航空自衛隊 F2 戦闘機を作る第7号の方が届きましたので、早速作っていきたいと思います。もしよかったら最後までご視聴ください。はい、こちらが第7号の部品ですね。かなり少なめ。で、この第7号を組み付けると、コックピット周りがほぼ出来上がる形になるわけですね。はい、おーすごいな、この写真いいですね、かっこいいですね。ここら辺もバッチリ見えていい感じですね。はい、それでは早速組み立てていきます。まずはですね、この以前作ってあるキャノピーのここのヒンジの部分ですね。ここのところ四角くなっているところにこれがこのような形でついて、これでかぶさる形になります。でちょっとちょっと気になるのがですね、ここに結構バリがあるんですよね。でこのバリはですね、ある程度綺麗に取っておいた方がいいと思います。ただここ本当にちょっと繊細なところなので、作業の方はですね、慎重にやってもらえればと思いますね。かなりバリを取ると言っても難しい作業になるかなと思います。はい、ちょっと難しいですね。はい、でここにこの向きで、これ向きを間違えないように気をつけてください。こういう形でつきます。こうですね、この向きでつきます。でこちら側からネジ止めなので、こちらにですね、あらかじめネジ山を作っておいた方がいいですね。ヒンジが折れそうな感じなので、そこで力むよりもですね、ここでもうあらかじめネジ山作っておいて、力む必要がないようにしておいた方がいいということです。はい、それじゃあつけていきます。このような形で合わせて、で上から止める。はい、こういう感じですね。このようになれば OK です。多分バリを取らないとちょっとここの隙間大きくなるんじゃないかなと思います。はい、それではですね、いよいよこちらの、本体の方にですね、キャノピーをつけていきたいと思います。でちなみになんですけども、前にですね、ここの部品の塗装がこっちとですね、こっちとで、こっちの方が明らかに荒れてますよね。なのでこれが不良品なのかなと思って、これをもう一つ送ってほしいということをお願いしたら、すぐに送ってくれたんですけども、届いたものがこれでですね、なんかより荒れてる感じなんですよね。なので左側につく部品はだいたいこんな感じなのかなと思ってるんですけども、皆さんはどうでしょうか。もしこっち側もすごく綺麗な部品が来たという方は教えていただければと思います。はい、それではですね、次に、本体の方にこのキャノピーをですね、このような形で乗っけます。ここのヒンジのところだけ合わせて乗っけます。で、キャノピーのですね、ここ、私ここ削ってあるんですけども、ここのところを削らないとちょっとここに当たるんじゃないかなと思います。個体差あるかもしれないですけども、もし当たるようであれば、今のところを削ってみてください。
はい、で構造の方ちょっと見ておきたいんですけども、この前回作ったこのバーが前の方に出ていくとキャノピーの下の方を押し込むのでキャノピーが上がると。でこのバーがどんどん後ろに後退していくと自重でキャノピーが落ちていくと。ただそれだけのことですね。なので、どういう状態でもキャノピーは手でこう開けることができるということです。なので次にこちらの方でここを押さえるわけなんですけども、はい、これでキャノピーがですね、キャノピーのヒンジの部分が全く見えなくなります。でこの部品もですね、はめ込みがちょっと緩めなので、ボンド本来つけておいた方がいいです。ただ私の場合はまだちょっとこの中の方をですね、今一度バラす可能性が非常に高いので今の段階ではボンドはつけないでおきます。でこのキャノピーを開けて今度はこちらのパーツをつけるわけですね。これをここにこのような形でつけると。でパタンと。で最後にこの窓枠にこのガラスをはめ込んで、ここに3箇所、爪があります。ここは爪ではないですけど、この爪2箇所と後ろですね、引っ掛けるところがあるので、はい、このような形でつけます。でここもですね、普通にボンドで接着するということですね。緩ければということです。かなり緩いと思うので、ボンドでしっかりつけた方がいいと思います。ただ外側にはみ出すと大変なことになるので、多用途ボンドを使った方がいいですね。木工用多用途だと、多少はみ出ても透明になるので安心かと思います。はい、それではですね、ちょっとキャノピーの開閉テストやってみたいと思います。でですね、こちらのテスターの方なんですけども、ここのところですね、ここを切り取ってしまえば、プラスマイナスを逆につけることができます。これですね、これをこうつけることもできるし、ひっくり返してつけることもできるようになるので、開けることも閉めることもできるようになります。開ける方からやってみたいと思います。はい、まずまずスムーズに動く方ですね。いい感じだと思います。で閉める時なんですけども、このキャノピーがですね、自重で閉まる関係上、水平よりもこう前に機首が向いてないと綺麗に閉まらないと思います。まあ早い話がこういう状態では閉まらないということですね。なのでこのような感じでやっていきます。はい、それじゃあキャノピー閉めますね。はい、こんな感じでまずまず綺麗に閉まる感じですね。ただちょっとこの隙間がですね、もう少しこうちょっとカタカタしてるので、もう少しですねタイトに作れたらなと思います。ここら辺ちょっと要調整ですね。はい、まあちょっと私の場合はコックピットの中をもう少しちょっと作り込みしたいので、作り込んだ後でですね、このキャノピーのあたりも調整していこうかなと思います。そちらの方もですね、作り込んだ後、もちろん その作業の様子は動画にして配信していきたいと思いますので、もしよかったらチャンネル登録の方しておいていただければと思います。はい、というわけで今回はですね、F2 戦闘機を作るの第7号まで、終わりました。7号まで終わるとこのような形でコックピット周りが出来上がりますので、これだけでディスプレイしてもですね、かなり、かっこいいんじゃないかと思いますので、全部揃えるのはなかなか予算的に厳しいという場合でも、ここまでですとそれほどかかんないのかなと思いますので、もしよかったらやってみてください。はい、というわけで今回も最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。もしよかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。